こっち布かけられたかうんバッチリだよもう明日は文化祭か結局メッセージ送れないままここまで来ちゃったな文化祭エナもずっと忙しそうだしも,もしかしたらじゃあこっちは入り口の飾り付けするから。 秋山、中のセッティングは謎作りチームに任せていいか。うん。届いてもらう謎が書いてある紙とか小物はもう準備できてるからすぐできると思うよ。さすが。じゃああはよろしく頼む。はーい。秋山、いろいろと小道具を用意してくれてありがとう。 任せきりにしてしててまっううん謎の方はトウヤ君がたくさんアイディア出してくれたしどうってことないよむしろ忙しい方がありがたいしねん今何か言ったかううんそれより時間ないしちゃちゃっと終わらせちゃおうああそうだな 俺たちの作った謎を解いてもらえるのが楽しみだえっと置き忘れたものはなさそうだしこれで大丈夫かな確認も2回したし問題ないだろうだねじゃあそろそろ帰ろっかあ俺はこの後。 図書室に寄って帰ろううと思うそっか図書委員も大変だねそれじゃあバイバーイまた明日ね明日か <laughs> どっちになったとしても話そう。 エナが来るならその前に水木 <laughs> <希>えっるいあお疲れるいのクラスは準備終わったの劇やるんだよねああ 先ほどリハーサルを終えてね役者のみんなは明日に備えて帰ってもらって僕は後片付けさそっか時間あったら僕も見に行っちゃおうかな今年は文化祭で劇ができてよかったねるいそうだねこれもクラスのみんなのおかげだよ水木の方はどうだい うちうちのクラスはバッチリだよ結構手の込んだ脱出ゲームになってるから、ルいでも解くのはちょっと難しいかもね。よかったら遊びに。あはは。やっぱ、分かっちゃうか。長い付き合いだからね。よかったら、中庭で話さないかい 後片付けももうすぐ終わるしねうん秋だっていうのにまだまだ暑いねうんほんと嫌になっちゃうな <laughs> 何急に笑って。なんだか昔のようだと思ってね。よく放課後、くれる日を見ながら、二人で話していただろう。ああ。<laughs> まあ、暇だったからね。そうだね。あの頃は、目の前を流れていく時間を、どう埋めたらいいのかわからないまま。 過ごしていたね <laughs> それでどうしたんだい水木 <laughs> もちろん話したくないならううん聞いてほしいかな 全部話そうって思ってるんだサークルのみんなに僕のこと <laughs> そうかうんでも <laughs> ダメなんだ 頭では進もうと思ってても、何も、できなくて、ずっと、怖いままで。何が、一番怖いんだい受け入れてもらえないかもって、怖さもある。でも、 一番は、変わることが怖い話したら、みんなとの関係が変わっちゃうかもしれない。みんなといられる大事な時間も、 変わってほしくない頭ではわかってるんだみんなはきっと僕を拒絶したりはしない全部僕が気にしすぎてるだけですぐにるいたちみたいに 何でもないことみたいに受け入れてくれるって思う。だけどもしも受け入れなくちゃって傷つけないようにしなきゃとか気をつけて話さなきゃとかそう思わせちゃったら。 そうなっったて、<laughs> 僕が思っちゃったら僕はきっと耐えられない瑞貴 <laughs> わがままだよね、こんなの。そんなことはないよ。 その関係が大事であればあるほど変わってしまうのは怖いものだとてもね <laughs> <laughs> もどかしいね僕にその恐怖を消すことはできない。 願っているよ水木<え>の心が守られることを水木が心から幸せを感じられるようになることを友人として願っているはい。 帰ろっかああ,ありがとうルイ <laughs> 進むか引くかを好きにしろだが今抱えてる苦悩の中からお前は。 お前自身を救うための道を選び抜く必要があるただ生きるために見届けるわそれがどんな結末になろうとも未来まで最後まで必ず願っているよ水木の心が守られることを瑞希が 心から幸せを感じられるようになることを友人として願っているコアソはずっと消えないだけどナイトコードの通知あ エナから。やっほーエナナ。まだ時間じゃないけどどうしたの そうか…ならわ <laughs> かったそれじゃあ明日はみんなで一緒に回ろうそれからえなな明日高野菜の時に話せないかな 話したいんだ。今まで話せなかったことを、全部。はあ、どうにか、伝えられた。でも。それじゃあ、明日はみんなで一緒に回ろう。<laughs> 最後まで。 僕は弱いな。だけど、これが、僕たちが今のままでいられる最後の時間かもしれないから、だから。